ールドリバーも河口の方で、バスキンリバーも例年以上に今年はたくさん登っている段階で、例年はまあアベレージが200匹ぐらいだったのがもう1000匹を超えるんで、今年はちょっと登るのが早いみたいです。でマカベーも22日にというのがよく知ってます。そうですね、まあ、キングをやるのとやっぱり周りしかないと思いますけど、シルバーだったらマカベ行けば多分いい形に釣れると思います。そうですねちょっとあんまり、はい、フォロー一緒ですね。フォロー。두 마리 잡혔습니다. 두 마리? 네.